本腰を入れた対策に乗り出します。県内で目撃や農作物被害が急増しているイノシシへの対策を考える協議会が湯沢市で開かれました。結構ですし、ご意見。協議会には湯沢小勝地域の自治体の担当者や猟友会の会員などおよそ30人が出席しました。宮城県では2017年度年間1億円に上る農作物被害をもたらしているイノシシ。県内でも2011年以降、百合・小勝地域を中心に目撃が増えていて、今年度はすでに前の年度を上回り、過去最多の168件に上っています。農作物への被害額も2年連続で100万円を超えました。間違いなく増えます。それこそ4年前にあのイノシシ見ずらすなっていうのが、今誰も驚きもせずまだ取ってきたのかって言われるようになってしまいました。市役所とか理事会とかそのネットワークを作りまして大事にして被害の情報を共有するということだと思っています。協議会では山間部から平野部へこれ以上イノシシの被害を広げないために関係機関が危機感を持ってイノシシの捕獲に力を入れていく方針でまとまりました。